メルヴィン・ハワード・トーメはアメリカのジャズ歌手。ジャズ作曲家、編曲家、ドラマーのほか、俳優として、ラジオ、映画、テレビでも活躍した。愛称はベルベットのキリザベルベット・フォグ。息子はジャズシンガーのジェームス・トーメシカゴのロシア系ユダヤ人の家庭に生まれる。4歳でデビューしたと言われるほど音楽に関して、早熟な才能を示した。数々のヒット曲をし、 1940年代には映画ハイヤーハイヤーでフランク・シナトラと共演した。また、ボーカルグループメル・トーンズを結成し頭角を表し、トニー・ベネットをしてジャズの百科事典と言わしめた。シナトラと並ぶアメリカジャズ界の巨人であり、その温かみと繊細さを兼ね備えた感傷的な歌声からベルベットの霧と呼ばれたが、透明自身は、 実はその呼ばれ方は好きではないと言って、修正、ジャズ歌手としてのこだわりを捨てなかった。ロバート・ウェルズと共に作った代表作、ザ・クリスマス・ソングは、後世、多くの歌手に歌い継がれる曲となった。1999年6月5日に、脳卒中から来る合併症のため、入院中のロサンゼルスの病院で死去した。73歳。ありがとうございます。